まあ、かなり立派な感じに見えますけれども、鍵が思いっきり閉まっていた、日高幌別駅の駅前を出発して、次がですね、ウトマ駅になります。国道235号の交通量ね、すごい多いですね。この動画はご覧のスポンサーの提供でお送りします。よし、行ける。ウトマ駅はですね、もう結構だいぶ前になるんですけど、ウトマ駅の駅前に佐藤商店っていう商店があるんで、そこに行ってくれっていうリクエストがあって、で1000円ぐらい視聴者ファンディングを入れてもらっていたんですよね。そうだ、提供者名とかね、決めるの忘れてたけど、一応だから案件でもあるんですね、ウトマ駅っていうのは。でその案件の元になった佐藤商店、ここにもね行かないといけないんです。ぼやぼやしてたら佐藤商店もね閉店しそうです。これは幌別橋という橋でですね、随分あの幅の広い川ですね。右には、日高本線の鉄橋が並行して走っています。ちょっとした平野になってるんでしょうかね。日高本線はですね、この国道の本当に隣をですね、走っています。右にはこんもり丘になっている部分があるんですけども、あれは砂丘なんでしょうかね。この辺はだいぶ海から波がですね、押し寄せてくる場所なので、そういったものがですね、できるのかもしれません。ちょっと分かりません。ウトマ駅ね、まあ、ウトマ駅に着いたらまずは佐藤商店に行かないことには始まんないなと思います。まあ、一応ね、行くだけ行って買い物できたら買い物します。できなかったらね、ごめんなさい。まあ、閉店してたらごめんなさい。ちょっとそこまでは調べがつかないです。そしてここでですね、五線橋を越えます。これウトマ五線橋なんで、多分もうすぐウトマ駅だと思います。そしてこのウトマからですね、いよいよ様似町に入るわけです。で駅どこ駅はね、結構ね先ですね。目の前にはですね、かなり挙動の怪しいですねトラックが走っていて、行きたいんですけど、なかなか追い越し禁止だということで、抜かしていくのは難しいと。まあ、こういうでこそ電子の力でですね、ぶつかんないように慎重に走っていきますか。これがウトマの集落ですね。まあ、今まで見てきたのと同じような感じの漁村という感じの集落です。港、漁港がですね、ちょうどここの右側にありまして、この辺りがウトマの中心部だと思うんですけれども、ただですね、ウトマ駅指定は結構先ですね。多分これ集落の端っこぐらいにありますね。また左の家がすごい風格のある木造家屋ですね。俺指定重要文化財。集落は結構やっぱりね、海沿いの漁村だけあって、海に沿って細長く続いています。そうだ、佐藤商店はどこにあるんだ。ウトマ駅、佐藤商店も一緒に探さないといけない。日高昆布、橋本食品、ウトマ駅自体はここなんですよね。うわ、すごい駅だなこれ。
てもいいけど、すごいね、あの道が狭かった。あと佐藤商店どこなんだ。とりあえずね、全部車かわした後に、あ、まだいる。全部か車かわした後に、ここはあの昆布干し場とかではなさそうなんで、ここを使ってちょっと U ターンをさせてもらって、佐藤商店、佐藤商店ってどこにあるんだろう。ここに行かなきゃな。ちょっと一旦